皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。大竹守と申します。今日もやっていこうかなと思います。刀ゼロ。ね。続きから行きましょう。はい。こういうことがありまして、前のレベルからなんで、はいを押したら、直前にやめたとこですね。よし、行きましょう。ちょっと練習してボス手前までできるようになったんですけど、うまいことシフトを使ってスローモーション使う。うわー、速攻値2コマが完成しましたね。おめでとうございます。いや、拍手喝采ですよ、これはもう間違いない。もうちょい続ける。シフト使っていきましょう。バン。意味わかんないですね。超能力使えんのにこれかって話にならないです。悲しい。ここで1杯目飲みたいと思います。大竹酒いっぱい。いただきます。最近ですね、寝る時間がすごい規則になってまして、朝の5時6時ぐらいに寝ちゃうみたいなのがよくあって、そろそろこのリズムを変えないとやばいんですよね。放送行って YouTube の放送行ってそれに参加してそのままちょっとゲームやってたら朝みたいな感じなので、そろそろこのリズムはね変えないと死にますね。まだ冬休みだから名前と思います。大竹酒いっぱい。いただきます。カーソルの方向合わせないといけないのかな。独特っちゃ独特なんですけど、なんだろう、 FPS みたいな構え方しちゃダメですね。ペース速いです、このゲーム。もう3杯目です。いきましょう。大竹酒いっぱい。いただきます。あ、ミントさんいらっしゃいませ。こんばんは。刀ゼロって言うんですけど、Steam で1500円で売ってます。こうやってスローモーション使ったり、OK、ここでボスですね。こうジャンプして、もう 2D、もう王道な 2D アクションゲームですよ。あ、ボスです。こいつを殺すのがそう目的なんで。あ、タバコ吸った。危ないな。あいつ以外まだいた。なんだ。ああ、そうなんだ。逃げられちゃったっていうね、これね、いるんですよ。すごいことよくわからない。私もね、始めたばっかりなんでよくわかりません。危な。なんかね、こう、さっきの選択肢あったじゃないですか。危なちゃんといたよ。ああやって、なんか、話をすると、スキップしたり、相手の好感度探ったりできるみたいです。相手の情報を引き出したりする。そう、そう言ったからね、俺はね。ありがとうございます。すいません。こうやって、たくさん殺してきたって、バーンって言ってもいいんですけど、っていうね。はい、了解です。また来てくださいね。パズドラか。パズドラの公式、やっと盛り返してきたんかな。悪い噂しか聞こえるかな。昔。もしなれば新しいミッションあるからね。あざーす。
また隣うるせえな。どうしたの？あ、ちょっと待って。痛い。可愛い女の子だ。わかるわ。そうだよ。なんだかつまんないかったよ。これ何？もっと好感触なんか選択肢あんの？はい、頑張ります。ありがとうございます。寝る前にコーヒー飲まないといけない侍です。コーヒーじゃねえや。ハーブティーだ。ハーブティー飲まないとな。よく見たらね、なぎなたもあるんですよね。寝よう。さあ、こいつ俺がいっぱい殺したやつだね。28人殺したんか、俺。どうやるわ。キャッチボールしてる。あ、やれれだ。危ない。よう来てるわ、お前。そんな夢見るって誰でいいんか。8日。誰たんか、お前。またお薬の時間です。そうか、なるほど。大きなスクリーンがついてる。洗脳装置みたいだな。博士みたいな人だね。なるほど、逃げてくれって。早く奴らが来るぞみたいな感じかな。体験してトラウマ的な記憶が原因かもしれない。やっぱ時間感が歪んでいる。だからこそ超能力が手に入った。捧げた犠牲と過去の生活の大切なつながりを思い出せる重要なものだ。おや、それは予想してなかったな。その子は誰なんだい？なるほどね。ありがとう。ね、いい子で言いたい。今日はいい子で言いたい。ね、だからお薬ちょうだい。その手に持っているお注射を俺の腕にブスッと刺す。気持ちいい。ざっす。オッケー、ありがとう。ファイルくれないんだ。ミッションについては。さあ、ミッションについてです。なんかすんげえ被ってるな。DJ エレクトリヘッド。第2地区の上流階級からやってきた人気 DJ。クラブのドラッグ売買。そうなんだ。病的な嘘つきである。絶対に会話するのは了解です。会話する前に殺せばいいんだね。さあ、ガオです。見つかってはダメなんだ。俺ゲームオーバーです。茶のものも酒が飲めるってクラブの中なんやから酒飲んでもよかろうて。飲みましょう。大竹酒いっぱい。いただきます。惜しい。もう一杯。これだけもう一杯。こうやっ
って踊ることができるよってことか。めっちゃ踊ってる。パリナー絶対この格好おかしいけどね。はい、ゲームオーバーです。でまさか攻撃できないんですね、ここ。民間人いるからあんま攻撃できないのか。なるほど、なるほど。それは確かにね、民間人巻き込むのはダメだね。大竹酒いっぱい。いただきます。視界も悪いんかな、目がバッテリーになってる。暗いとこだとダメなのか。俺もダンスしていこう。体を揺らしていきましょう。大きく。ダメだ、動けねえ俺。ここ動けねえや。タイミング悪いな。いいですね、いい曲だ、いい曲。めっちゃ踊ってる。踊ってる時間の方が長え。じゃあいただきたいと思いますっていう前にね、酒飲まない、酒じゃない、カウントを進めないと。ダメダメダメ。テンポがいいからこそ忘れちゃうな。大竹酒いっぱい。いただきまーす。昨日飲みすぎたんで、今日はあんまり飲みすぎないようにしたい。マスター、酒一杯。攻めていきます、攻めて。ギリギリ。上にもいるから気をつけていこう。危ねえ。普通に危なかったな。これ通り過ぎていこう。かぶるねー。どうしよっか。ここだ。いや、もう今日はノリノリの GJ ですね。ノリノリですね。喋る前にこうなったかも。絶対気づくけどね。気配的なサムシングはあれや。あ、すいません。どうやってしたらいい？相打ち。相打ちでした。ちょっとコントロール指置きすぎてつりそう、小指。シフトに置かんといかんのよね。しゃがみ移動とかできるんだ。なるほどな。早めにいただきたいと思います。次こそやりたいラッキーセブン。大竹酒いっぱい。いただきます。カメラに映っている間は通せないのか。
一人残らず殺すってことなんでね。シフトに置こう。よし。あ、怖っ。なんだあれ。絶対やばいやん。どうしたらいいんやあれ。どうしたらいいんやあれ。ターレットが置いてあるぞ。ブービートラップなんじゃが。あれ回避する方法あんのかな。チュートリアルないんですよ、こういうの。悲しいね。大竹酒いっぱい。いただきます。ここ通って向こう行くとかできないのかな。弾いてジャンプして越える。ジャンプ2発撃ったら終わる。でも直線にいたら死んじゃうし2発撃たれるんだよ。酒は飲んでても考えることやめちゃダメですね。どうしようか。まず開けたら撃ってくるから一発目は絶対弾き返さんといかないの。どうしよう。大竹酒いっぱい。いただきます。あ、何？電話来た。回避してること？どういうこと？これが集中だね。なるほど。死んだら助言くれんの？てかなんでお前的確に電話来たんだろう。未来予知、いやどっかで見てんのか。未来予知なんで、このドラゴンって呼ばれている主人公なんですけど、ドラゴンくん、今操作してるのは、ドラゴンくんの未来予知の中でしかなくて、どうやって見たんだろう。すげえな。というわけで、大台の2桁10杯目いただきたいと思います。大竹酒いっぱい。いただきます。これなんで酒じゃない、売れてます。オッケー。素晴らしい。集中切れましたね。一回待っとくべきか。時間で回復してるっぽいんでね。いやもうちょっと今日は飲みすぎないって考えてたのに、今日も飲みすぎるコースです。限界は突破していくの。大竹酒いっぱい。いただきます。よし。結果回復。バックファイヤー。卑怯やぞ、後ろから撃つとか。正々堂々と正面で戦え。不意打ちしてるから俺が入れたもんじゃねえな。2点3点しちゃうやつだよね。大竹酒いっぱい。いただきます。早すぎた。早すぎた。もう飲めるぞ今日は。とことん飲もう。さすがにここをクリアせんかったらちょっと辛い。
みすぎた感はある。でもあれはわからん。大竹酒いっぱい。いただきます。一回待とう。ここ。跳ね返し。集中。ダメだこれ。いやもう、いやこれじゃうまくいかない。未来予知が言っている。予知してるんすよ。これもリハーサルだから、まだ大丈夫。大竹酒いっぱい。いただきます。このステージ長いね。ここ。当てたと思ったら当たってなかったで侍。これが刀ゼロか。くそー。飲まれるぞこれ。酒に15杯目です。10杯目の 1.5 倍。大台と言ってた2桁の 1.5。は大竹酒いっぱい。いただきます。我慢と。しゃ。しゃおら。なあ、もう、ロン毛が、お前、ロン毛。あ、すいません。これね、不用意に左クリックをしたら、リスタートになっちゃう。押しちゃった。時間制限あんだよな、これ。急がされるんですよ。時間なくなると。よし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 。よし、まだいけた。頭痛が出てきた。痛い。嘘です。ごめんなさい。酔っ払いのざることなんて、軽く水に流してください。お願いします。大竹酒いっぱい。いただきます。よし、張り替えで。おフォーカスなしでいけた。フォーカスなしで負けた。もうこういうとこやぞ。大竹酒いっぱい。いただきます。でもここはクリアしたいな。絶妙な位置で待ってないこいつ。マジで俺の天敵マジでこのリーゼントだわ。天敵もうリーゼントをおります。大竹酒いっぱい。いただきます。よし行こう。少し待つ。フォーカス回復するまで待つ。おったんねんこの。
ここは大丈夫。いけ、寄りかかれ。オッケー。あ、スモーク焚けば大丈夫ってこと。オッケー、見てみますか。フォーカスなしです、これ。あ、フォーカス分を全部当倍にしてくれてるんで。ここも入ってるのね。切ったんねん、これをリーゼント切ったんねん。これ行きましょうか。バン。おー、かっこいい。で、あの銃持ってるやつをバーンってして、OK。いきますか。話しないんだ。やばいな、これ、見られてんの。OK！すいません。お笑い芸人のザ・ムングルさん、取材します。悔しいです。この言葉しか出ませんでした。申し訳ない。ということで、19杯目いただきたいと思います。大竹酒いっぱい。いただきます。まだやれっしょ。あれはスライディングで詰めていけばいいのかな。だと思う。じゃないと困る、これは。開ける、投げるまではいいからで、2発同時に撃ってくるから少し下がったらで、スライディングで詰めて、で、そっからいや、ジャンプしても当たるんだよな、こいつの銃撃。怖えな。とりあえずそこまでのシミュレーションできてるな。オッケー、じゃあね、10杯目の2倍、20杯目いただきたいと思います。皆さん、乾杯という字をご存知でしょうか。杯を乾かすと書いて乾杯です。いただきます。大竹酒いっぱい。乾杯。よし。オッケー、完璧。3人目来るとは思わんやん。いや、誰が予想した？ 3 人目来るって。マジで完璧やったよ、スライディングのタイミング。マジで涙が全部アルコールになりそうだわ。ほんまにいい感じに蒸留されそうだわ。もうお米を今日本酒飲んでるんですけど、日本酒をおちょこで飲んでるんですけど、私の体内で生成されてるもう全部米麹にしたのかも。つらいけどしょうがない。大竹酒いっぱい。やります。よし、ごちそうさまでした。行きましょう。早すぎた。っていうか、こいつ来んのか。絶対来るんだ。どうしよう。ちょっと作戦タイムいいですか。絶対こいつが来るんか。で、シフト多分持たないんですよね。で、一人やったとしても銃撃が来るから、どうしたもんか。
ークがある。上のやつ、右上のやつ、これですね。狙えそうですね。いきますか。というわけで22杯目。11の2倍。11の2倍。素数のなる1個手前って感じですね。次は素数なんで。いいっすね。いい感じです。行きましょう。というわけで22杯目。じゃあ、ごっちゃんです。大竹酒いっぱい。いただきまーす。いただきました。じゃあ行きましょう。いいぞ。頭使っていけ。バカなんだけど。オッケー。こいつ蹴り入れてくんの？こいつ蹴り入れてくんの？マジで？私蹴り入れられてダウンされたんですけど、そこから向かっていったら撃たれましたね。だからどうしたらいい？4対1で2まで減らしたらじゃないと無理ですよね。とりあえず酒飲んで考えますか。ということで13杯目。1と23しかない素数です。いきましょう。大竹酒いっぱい。いただきまーす。いや、いけっかな。でもスモークされたのはでかかった。ここまではいってる。進んでる。進歩がある。ここまではいい。オッケー。スローモーションなしでいきましょう。完璧。パーフェキです、パーフェキ。シフトと間違えてコントロールをした。くっそー。パソコンのシフトボタンじゃなくてコントロールボタンを押しちゃった。シフトコントロールをしちゃった。違う、レフトコントロールだ。シフトコントロールはない。ちょっと水飲んでいいですか？すいません。さすがにちょっとクーラー熱くならない。12の倍、24杯目ですね。いきましょう。大竹酒いっぱい。いただきまーす。よーし。オッケー。プレイ。オッケー。で、こっちはいけない。スライディングできるか。オッケー。シャーター。オッケーオッケー。持って蹴って投げてスライディングし壊して切って持って投げて切って。これ危なかった。気づいてよかった。スモークにで動かないって分かって切って
迷ったけどこっち行けるって分かってスライディングでかわして切ってオッケー行きましょう。おーいいよ。フレンダーリチャードメンバーに競技会を禁止した。おお本当についにメンバーになれるのか。お前はそのふさふさ頭だけどリーゼントにしてみた。多いな敵。炎より死に乗り込むとした。だが残念だがお前の仲間に入ることできない。そうなの。同じ顔と同じ体格してる。そんなバレる。ね、仲間になる前に君たちお亡くなりになりました。仲違いもほどほどに。はい、ターレットがあるって見えませんでした。言い訳します。言い訳としては、そうですね、ターレットが見えなかった。敵の位置しか見てなかったですね。まさか敵じゃなくてトラップがあるとは思ってなかった。一回クールダウンさせてください。25杯目か。さすがにですね、気張らないと眠くなりそうです。はい。皆さんどれぐらい飲むんだろう。正直もう私は目がチカチカしてます。大竹酒いっぱい。いただきます。ごちそうさまでした。さあここだ。蹴飛ばす。すぐ下に降りれるから降りてレーザーで焼いてもう一回戻してスライディングを連続で決めれるようにフォーカスは温存しておくべきですね。 OK。 リハーサルはできた。 OK。 こう大竹酒いっぱい。いただきます。26杯目。ごちそうさん。いいとこ。これはいいんだけど、こっからなんだよ。待とう、少し待とう。やっぱね、フォーカスある分だけ有利なんで。あいつ、上下の。ここまで打てんのか。そっか、視覚広いな。考えねえとな。もう前方方向の180度までないか。だから45もしくは70度ぐらいまでいけると見た方がいいな。いや違う。敵の視界があったいっちゃん初めの潜入パートがあったじゃないですか。あれぐらいの視界やと思った方がいいですね。ちょっと意地なんで今ここまで来たら本当はやめたいとこなんですけど、もったいないんですよここでやめるの本当は。なので行きますよ。大竹酒いっぱい。いただきまーす。
ター・リチャードとかどうでもいいんで、ヘリ飛ばし、まあ、もうないけどっていう。乗れるの？ここなんだよな、問題。あそこに乗れたら、ここに乗れたらでかいんですよ。すいません。もう2杯飲むんで、許してください。イメージが固まってるんで。ここは、行きたい。固めろ。ここまではいけてる。ここなんだよ、次。この先端ぐらいまで乗れたらでかい。いや。ここなんだよな。その前に飲むか。起きて起きて。ね、言ったことにはね、守らんとね。やべ、こぼれた。大事なお酒からこぼれた。ちょっと吹き吹きします。申し訳ない。とりあえず飲もうか。ちょっとお聞き苦しいズルズル音が鳴ると思うんですけど、気をつけてください。あんまり主音性いいマイクじゃないと思うんで、あんまり聞こえてないと思うんですけど、注意だけお願いします。大竹酒いっぱい。いただきます。ちょっと持ち上げたら危ないな。よし。まだこぼれてたんで少し拭かせてください。OK。OK、じゃあ告げました。じゃあ行こうか。もう一杯。29杯目。大竹酒いっぱい。いただきます。行こうか、じゃあ。ラスボスよりもきつい。あ、持ってたんかーい。まあいいか。すいません。一回自分にビンタいいですか？痛いってことで、はい。多分ビンタ音聞こえなかったと思うんですけど、自分の仕掛けたトラップで自分が焼かれるってマジ屈辱ですよ。どれぐらい屈辱かっていうと、マジやばいっす。言葉にならないっす。はい、いただきまーす。大竹酒いっぱい。いきまーす。水飲みます。ごめんなさい。ちゃんとここにしよう。よしっていうまでいこう。これは本当にでかい。いやー、これいかない。
よし。いや、お願いします。スモークない。ダメだ、こいつラスボスだ。もうこいつだけなんだよな。難しいってレベルじゃないな、もうこれ。どうしようか、本当に。4番に考えないときついな。もうね、2リットルの酒なくなりそうなんですよ。買いだめせんのかな。いや、間違ってないと思うんですよ。ここに乗って射角、ここまでこう撃てる、こう撃てるから、ここに乗ってしゃがんでれば撃たれないんですよ。多分ね、見えないんで、相手からしたら。で、タイミングを見てシフト、スライディングで、多分スライディングした時に一発目こっちに落ちるからジャンプ、切るって、こんな風に映るんだ。なるほど。ということで、31杯目いきましょうか。2回押したんで32か。行きましょ大竹酒1杯。う。いきまーす。あ、でもその奥にもいんのか。いや、そいつらは突っ込んできたやつらだから、これさえ壊せれば突破できるんですよ。ターレット。ガントラップでいいんかな。こういう時は。というわけで、シングルは、シングルわかんねえや。もう一回鳴らすか。鳴らさないくていいかなと思ったんですけど、鳴らします。まあ、カウント取りづらいんで。大竹酒1杯。いただきます。研究してきます。はい。マジか。じゃあ33杯いきますか。今日も35杯コースか。でもここはクリアしたいよね。多分ここはね、ラストなんですよね。これラストじゃなかったらもう折れます。心が。今日はもう無理だってなりますね。いきますか。いけるかな。水飲もう。一回。よし。大竹酒1杯。いただきます。声ちっちゃくなるってことはもう限界です、正直。
中盤でここ持ってこられて辛いな。よし。もう34杯目。もうこれ飲んで次がラストです。もう35杯以上飲んだらダメな気する。限界だと感じましたね。いきます。大竹酒いっぱい。いただきます。行こう。すいません。飲むんで行きます。完全に俺のボンミスやな。これは間違いないんだよな。ドア閉められないんだよな。取り消しでお願いします。いける気がする。ちょっと待って。マジで？なんでこれ黙ってるかっていうと、多分わかると思うんですけど、いけたんすよ。この2階の時点で。絶対に離さない。絶対に殺す。オッケー。任務完了。脱出までが任務か。いや、俺は限界を超える男。大竹守。そうだ。限界を超えていけ。クルスウルトラの精神だ。そう。これは、クルスウルトラの精神だっていうのは、何杯だ。お願いします。2杯飲むのをあそこで食い止めたんで、すいません。37杯はさすがに3連続で飲むのはきつい。今きついですんで、で35杯で飲んでお願いします。ここでは、ね、36杯ぐらいまで行きたいなと思う。メンズか向いたな。シリ別々なこと言ってるなって思うんですけど、頑張りたいな。35杯目いきたいと思います。見逃してください。お願いします。大竹酒いっぱい。いただきます。考えてください。まだ1時間経ってないんですよ。これクリアしたらお願いします。もうちょいやった。よし、限界超えて、今限界超えるとこ。限界超えたらどうなるかっていうと、死ぬか生きるかですね。今死んでもいいなって思ってます。
言っちゃったらないですよね。大竹酒いっぱい。いただきます。満36杯目いただきました。よし、いける。これ超える。37杯目いける。よし、行こう。大竹酒いっぱい。いただきます。次ラストします。これクリアできない、できない、あーできた、できた、できてない、抜きにしてこれラストにします。敵の配置がわかんないんだ。慎重になるのもコツですよね、ラストは。よーし、容易にしてらしてもらってありがとうございます。これね、本当に嬉しいです。相手がどういう状況を取ってくるか全然わかんないんで、最後の最後に。しかも横スクロールで敵の状況わかんないんですよ。やっぱり横スクロールでも制限がある。危なかった。最後敵の銃弾跳ね返したのが手がかった。あ、また女の子いる。
ちは、リバイルさん。ガオー。で、そりゃそうだな。わかった。そりゃ怖いからな。またね。ありがとう。リバイルさんが置かれた。もう、優しいね。致命傷が全部俺だもん。なるほど。殺したもんな俺が。そりゃそうだ。すげえな。これでも続けるんか。え？臓物の形、片付け次第に。早く。あー、女の子が投げ飛ばされて、魚変わっちゃった。撃たれた。このミッション開始のところでやめたいと思います。はい、了解です。ああ、そうなんだ。それは楽しみだな。そうなんだね。君にもやっぱ仕事があるから。ありがとう。早くて助かるよ。ね、私としては早く欲しいもんだよ。ありがとう。もう気持ちくする。あ、そうなの。だったらよかった。もう、コードネームもやばいね。目立たないより難しいな。ここまで騒動を大きくして、取り上げられてるのはしょうがなくない？私の名前もさ、こう、取り上げてくれた方が、私としては嬉しいなって思うわけですよ。次のターゲット行きましょう。ユアン。なるほどね。今の反体制派の機密情報の、ああ、そうなんだ。隠密で一目触れることをだから、あまりこう、表やってババア殺すのは難しいよってこと。迅速、だから見つかって殺される人を引きつけて殺すのは難しいってことか。ということで、ここで、終わりたいと思います。いやー、37杯も行って、ここまでいけたのはでかいですね。本当に、ライオンだって感じです。次のターゲットは、ファンですね。
日もお楽しみに待っていただけるとね、とても助かります。ぜひとも、多分泥臭くガンガンやられつつね、やると思うんですけど、頑張ってターゲットを始末したいと思います。それでは皆さん、バイバイ。正直、過去最高じゃないかな、こんなにいいんだろう。頑張ったなと思います。眠いです。寝ます。